こんにちは。継承という修羅の道を歩んできた三原夏美です。今回はあんまり説明されてない攻撃速度、攻撃待機時間、攻撃アニメーションの解説をします。これが私の研究の成果だ。まず1回の攻撃は攻撃モーション、待機時間、リセットフレームの3つで構成されています。ウィキを見れば上の2つがわかりますが、あまり知られていないリセットフレームは攻撃モーション終了時 SD が全く動かない1フレームのことです。ラゴスとユラの追加攻撃にもこのフレームが見られます。 YouTube では当店特典のキーを押すとコマ送りできます。これを踏まえて解説していきます。ウィキにこの攻撃速度と実測フレームの表があります。感謝。実はちょっと間違っているデータがありますが、当時の私はこうしました。とりあえず関数電卓に打ち込んで、この2つの点があるから x 分の4000にしましたが、ちょっと低いですね。でも切り上げたら結構いい感じです。右の点がちょっとずれているけど、線を右に移動したら左の点もはみ出てしまうから、そのままにしました。後日リセットフレームの存在を発見して調べ直したんですが、実は切り上げではなく切り捨てが正しいようです。次は攻撃待機時間です。測り方は簡単。フレーム数を数えるだけです。普通は使用武器に依存していますが、一部例外があります。さて、ここからがこの動画の趣旨です。1番、攻撃待機時間は加算され、上限がマイナス 90%。 ネルもアニスもスキル中マイナス 50% のバフを持っています。スキル中のフレーム数を見ると、こちらも切り捨てです。どう重複するのかを検証したいなら、明記されているバフを2つ用意しなければなりません。ではハイテンションサマーをつけたネルを見ましょう。スキル時は10フレーム、スキル時は2フレームですね。乗算はまずありえません。でも加算したら0フレームになるんじゃない？実は他のステータスと同じく上限があるんです。その上限はマイナス 90% もしくは基本攻撃待機時間の 10% です。中心とサブスキルは基本攻撃待機時間を減らせます。パズズを編成に入れて、スキル時が8フレーム、スキル時が1フレームになりました。こういうことです。中心とサブスキルの重複を見ていきましょう。ハイテンションサマーを攻撃待機時間短縮3に変えて、スキル時12フレーム、スキル時6フレームということで、この2種類のバフも乗算します。以上のことが判明しました。戦闘中のバフが加算されます。バフの上限がマイナス 90% です。小数点以下を切り捨てます。そして重心とサブスキルは基本攻撃待機時間を減らせます。でも例外があります。バフかけようとしても一部のキャラの待機時間が変わりません。つまり固定されていると考えるといいでしょう。2番、攻撃速度は重ならない。実はほとんどの攻撃速度バフの量が明記されていません。どうやって測るかを見ましょう。ネルは通常攻撃モーションが31フレーム、9葉のスキルを発動すると21フレームになります。ネルの攻撃速度が126なので、さっき登場した式に代入すると31フレームになります。9葉のバフ量を S としましょう。何を代入すると21フレームになるんでしょう。切り捨てのせいでよくわかりません。ではもう一つの組み合わせを試してみましょう。ルププの場合は攻撃速度141で28フレーム、18フレームです。代入するとこうして9葉のバフ量が 1.5 倍、つまりプラス 50% の可能性が極めて高いです。次は攻撃速度の重複についてです。ハギナは水マス配置中、攻撃速度が 20% 上がります。
ここの葉の 50% が加わるとハリナの最終攻撃速度バフは何%でしょう。 B と答えた人、正解です。左上に書いた通り攻撃速度バフは重ならないのです。映像を見ましょう。ハリナ配置、ここの葉のスキル発動、水マスに移動、スキル解除。見ての通りここの葉のスキル中水マスは全く無関係です。しかし解除後しっかり攻撃モーションを短縮してくれます。結論はただ一つ、攻撃速度は重なりません。移動速度、再出撃短縮と同じく最も効果の高いバフのみが適用されます。じゃあ悪縁アルデュロが味方の攻撃頻度を段階的に上げられるのは一体なぜでしょうか。3番、一部のキャラが隠しステータスを持っています。攻撃速度が重複しないなら重複しているのは攻撃待機時間しかないのです。よく見てください。攻撃間隔短縮が出てきますね。つまり攻撃速度の部分は上書きされていて攻撃待機時間の部分は重なっているのです。この動画の最後に一覧表があります。4番、攻撃速度が変わらなくても加速、減速も可能です。アイレンもミラドラも攻撃速度ダウンが出てこないのに攻撃モーションが遅くなっています。でもモーション自体が別になっています。分母の攻撃速度が変わっていないのなら分子の4000が怪しく見えてきます。最初に登場したグラフを覚えていますか？ X 分の4000です。アイレンの119、68はここです。そしてミラドラの90、123はここです。実は逆のパターンも存在します。テルルたちは攻撃速度バフがなくてもモーションが速くなっています。分子をいじった結果綺麗な数字が出ました。要するに同じキャラでもモーションごとに固有の分子が存在します。めんどく少し難しい内容でしたがいかがでしたか？この後一覧表が表示します。概要欄にモンスター娘 TD のディスコードリンクが貼ってあります。もし質問があったらそちらまたはコメント欄までお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。